韓国 K-POP アイドルグループはカムバックするたびにヘアスタイルやヘアカラーが変わり、新しい一面を見せてくれますが、BTS も同様です。アイドルにとって髪型はとても重要で、髪型や色だけでそのメンバーのイメージやルックスをガラリと変えてしまいます。最年長のジンも今まで様々な髪型を行ってきましたが、ジンはなんと自分でセルフカットをしたり、セルフカラーをしてしまうので、事務所も驚いてしまうそうです。そこで今回はジンがどのようなヘアスタイルやカラーをしてきたのか、それに対する事務所の反応などをご紹介していきたいと思います。ジンの髪型集。K-POP アイドルはカムバックするたびに髪型をガラリと変えて、新曲のコンセプトに合わせた髪型やカラーをすることが多いですが、BTS も例外ではありません。ジンもこれまで様々な髪型をしてきましたが、ワールドワイドハンサムであり、どこか上品なジンは、どんな奇抜なカラーリングを行っても、王子様の雰囲気があり、アーミーの心を揺さぶりました。ジンがどんな髪型を行ったのか、早速見てまいりましょう。シルバーグレーセンター分けヘア。発色のいい明るめのシルバーグレーのセンター分けヘアです。ハイトーンの明るいカラーで、肌の白さが余計引き立ちますね。個性的で幻想的なヘアカラーですが、まるで漫画から出てきた王子様のようで、全く違和感がありません。金髪、センター分けヘア。明るいヘアカラーは、派手に見えたりやんちゃに見えたりしますが、ジンの金髪は品があり、やはり王子様のよう。ヘアスタイルは、襟足などを作らない単発なハイトーンのため、おしゃれで清潔感のある印象になりますね。ピンク髪、センター分けヘア。ブリーチを使った奇抜なハイトーンカラー。BTS はピンク髪にしてきたメンバーも多く、ジンもピンク髪にしています。公私ともにピンクが大好きで、ピンクプリンスとも呼ばれているジンにとても合っている髪型ですよね。茶髪、マッシュヘア。韓国でも日本でも大人気のマッシュヘア。ブラウンですっきりとした印象を持ちます。定番の髪型である茶髪マッシュですが、ジンがすることによりカリスマ性がひときわ目立ちます。もともとのイケメンな顔立ちとマッシュヘアは相性抜群で、まさに正統派イケメンといった仕上がりになっています。黒髪。こちらはガラリとイメージが変わり、男らしい強い印象になりますね。ハイトーンも似合いますが、黒髪もしっかりものにしています。スタイリッシュな髪型も魅力的です。黒髪のジンが大好きというアーミーはとても多いですが、黒髪に戻すまでに事務所と一悶着がありました。金髪を拒否して黒髪に戻した。今ではジンの黒髪は大人気ですが、ジンといえば金髪の印象を持っている、または金髪のジンが好きという方もいらっしゃるかと思います。2018年当時金髪だったジンは急にメンバー一人だけ黒髪になります。そのことについてブライブで、金髪だと髪の根元を染めるのは本当に大変じゃないですか。なので会社に黒髪にしたいと頼んだけどダメと言われてしまって、だから会社にだったら自分で黒に染めると言ったら会議が開かれ、1時間後ようやく OK が出ました。ということでジンの希望が通り黒髪になりました。ジン曰くスクリーン上では黒髪の方が見栄えがいいのも関係しているそうです。勝手にセルフカットセルフカラー。事務所に対して許可が下りなければ自分で染めると言い放ったことがあるジンですが、実際本当に自分で髪のイメージチェンジをしたことがあります。何の迷いもなくバスルームのような場所で鏡を前に前が見えないのでカットしますと言いながら自分の前髪を片手でザクザクとカットしていきます。しかも驚くことにヘアカット用ではない焼肉用のハサミで大胆にカットしていきます。いいを連呼した最後にジンは
なんかと言い、この動画は終了していました。その後公開されたジンのコンセプトフォトは全てオン眉に。ジンくん、自分で前髪カットするとか、アイドルらしからぬ行為でびっくりしてたら、いろんな人がスタイリストニャだから怒られないって言ってて、みんな同じ気持ちで笑った。ねえねえ、まさかとは思うけど、ジンくん、前髪セルフカットなんかかわいい。2019年7月、日本で行われたスピーク・ユアセルフ大阪公演にてセルフで染めた紫ヘアを披露しました。韓国出国時は金髪だったことから日本滞在中に染めたようです。ジンはセルフ染めをしたけど失敗したという内容をオンラインコミュニティアプリ Weverse を通じて伝えていました。とあるインタビューでは、根元をブリーチするのになかなか紫色が入らなくて頑張って塗りましたが、洗面所が紫色に染まってしまって30分も拭き続けて大変でしたと語っています。しかしコミュニティ内のアーミーたちはすごく可愛い、どこが失敗なの、ハンサムだから OK などたくさんのコメントが寄せられています。失敗したと語っているジンですが、アーミーからは紫と金髪のツートンがまた魅力的に映ったようですね。セルフ前髪カットに続き、セルフカラーリングするジンさんの大胆さよ。失敗したってつぶやいてたけど素敵な色。ジンは半ズボンが欲しくなったら長ズボンをカットしてしまうほどのワイルドな一面があるようです。そのため以前も前髪を短く切っていたことがあったようです。もともとジンはワールドワイドハンサムという異名を持つほどハンサムなビジュアル。そのイケメンっぷりは彼自身も認めるほど。ですが、そのルックスに自信をなくした瞬間も過去にあったようです。2017年6月22日に行われたライブ配信中の中で、伸びてきた髪を切る時が来たようだと語っていたジン。唐突に過去に自分が行った眉毛よりも短い髪型チョッピーバングという髪型の名称を口にしました。いわゆるオン眉です。その後チョッピーバングで撮影された自分の姿を客観的に見た時のことを正直に言って、自分の顔に屈辱を感じたと話しました。続けて、いつもは自分の顔に自信があると語りながらも、チョッピー時代の自分の姿には自信がなく受け入れられなかったといいます。当時のショックが忘れられない様子のジンは、とりあえず髪は何もしないことにしたというほどチョッピーバングがトラウマになっていることを語ります。しかしそんな過去を語っていたジンがある日再びチョッピーバングの姿に。なぜそれほど受け入れられなかったチョッピーバングを自らの手でしたのでしょうか。ジンはこの髪型に対し、僕のプライドを鍛えようと思ってブサイクな姿に戻ってプライドを鍛える、そういう意味が込められている髪型と話しました。僕はハンサムです。ハンサムだけどこのとてつもない顔立ちが少し下がってしまいます。だからもうこの姿に慣れてハンサムになったら、もう少し僕のルックスもグレードアップされるんじゃないかと思います。面白い覚悟でしょと話しています。ちなみにこの日はアメリカで行われるコンサートの当日で、まだメンバーが寝ている中早起きをしてきったようです。この後のメンバーの反応が気になりますね。バン PD や事務所も困惑。韓国アイドルにとってヘアチェンジはその都度いろいろな反響が起こりますし、カムバックの時期も考えて髪型をどうするか計画しています。そのため事務所側から指示されることも多く、ヘアスタイルやヘアカラー、アレンジは勝手に変えれないアイドルがほとんどです。以前ジンは黒髪にしたらいけないのなら自分で髪を染めると言っていた際も、事務所全体で会議になっていたほど韓国アイドルにとって重要なヘアスタイルですが、実際本当に
自らの手でヘアチェンジをしてしまうジンに対し、事務所側も困惑しているようです。そう聞くと、ジンと事務所の信頼関係が心配になりますが、バン PD さんのジンへの信頼は大きく、デビュー前から変わらず、常識的な感覚を失わないメンバーで、他のメンバーが逸脱しないように力を貸してくれる存在と言われています。バン PD さんがジンへ料理を振る舞った姿をジンがウィバースへ投稿したこともあり、プロデューサーとアイドルという枠を超え、信頼関係が強いことが伺えますよね。ジンが勝手に髪型を変えたり、髪色を変えたりするものの、それも含めてスターになっても全く変わらず飾らないジンに信頼を持っているように思います。バン PD も事務所もジンの髪型に関しては管理はしているでしょうが、圧倒的なビジュアルの持ち主なのに、少しお茶目なジンが魅力的であることは分かっていると思います。いつまたジン自身のセルフヘアスタイルが見れるか分かりませんが、ジンがどんな髪型をしていてもアーミーたちを喜ばせること間違いないでしょう。まとめ。今回はジンの髪型やセルフカットセルフカラーについてご紹介しました。思い立ったら即行動してしまうジンですが、そんな姿にいつもアーミーは驚くものの、可愛くてますます引きつけられてしまいますよね。今後もどのようなヘアスタイルを見せてくれるのか楽しみです。